はい、どうも、関つばチャンネルでございます。今回は仙台新宿線新宿号をレビューしたいと思います。よろしくお願いいたします。ここは仙台駅東口ですね。東口の高速バスセンターです。でこのように新宿、新潟、会津若松、梅沢とね結んでいる高速バスがこの72番から出ていきます。多くの高速バスがこの仙台駅東口から出ていきますね。仙台駅はね西口もありますので、ね、東口、西口ともに高速バスの発着場所となっております。これはねバスタ新宿まで行くバスですね。夜行ね3列シートのセレガーラとなっております。 JR バス東北、ここのね JR バス東北のカラーリング昔から見てますけど、本当にね小さい時から好きなカラーですね。このバスは E13C エンジンのことかと思います。バスタ新宿、これはね私が直接乗るバスではないんですけども、その前にね、出るのでこうやって撮っていました。これがね東口の JR のね待合室です。これね定期観光バスのバス停ですね。仙台お散歩後松島あたりにね行くバスのここから出ます。ここはね切符売り場待合室ね、こう直してね結構綺麗になりましたね。でもねちょっとね狭いなーって感じはしますけどね、こんな感じになっております。ちょっと暗いですけどね新宿、結構ね新宿に行ってる路線がありますね。横浜もありますし、新潟に行っているウィーライナーっていうのもここから出ます。それにもね結構乗っていますけどね。はい出ますね。ツッツッってなりましたね。 FF シフトいいですね。まさに FF シフトセレガーラの音ですね。でねすぐにねエアロエースが入ってきますね。これはね群馬、高崎、前橋などに行ってる日本中央高速バスですね。エアロエース、これは 6R10 かな。はい、今度ね私が乗るバスが今から入ってきます。セレガーラね、これはね比較的新しいやつですね。去年入ったぐらいのやつなのかな。これはね調べてみると450馬力のやつでしたね。バスタ新宿 LED フルカラーですね。これからこのバスに乗り込んでまいります。綺麗ですね、フルカラーね。トランクにもね、このようにね、スノコがついてありまして、非常に綺麗になっています。まあ、新しいバスなので、ね、本当にね、ピカピカですね。先ほどのバスも綺麗でしたけど、こっちはもっとね、綺麗ですね。くすみがないですもんね。
左側のサイドのねサボも綺麗にフルカラーね LED 表示されてますね。はい、室内となります。このバスはホイチャンネルの方でもアップした動画にありますけど、同じタイプのピッチですね。縦10列横3列となっております。広いですよ。なかなかの広々な空間ですね。このようにねテーブルなどもね出てきますね。こういうのねなんか JR っぽいですよね。ここでね食事っていうか、食事って言ってもそんなね室内でするのもあれですけど、ちょっとしたものを置いてね、あとジュース飲んだりすることぐらいはできると思います。いろいろねスリッパとかアメニティね結構充実してますね。室内はね明るいですよ。蛍光灯も明るいですね。Jバスのセレガーラですけど、本当に新しいタイプですね。充電器は USB ではなくて、この普通のコンセント式となっております。肘掛けレバーですね。これねこうやってどのくらい広いのか確認したんですよ。僕はね小柄なので全然余裕がありましたね。でも身長がね例えば180センチ以上の方でもそんなに狭くないと思いますよ。この10列タイプのピッチはね広いんで、このくらいやると夜行バスとしても全然いいと思います。長距離にね対応していますね。読書灯も LED で結構明るいですね。はい、夜ね真っ暗になってからこれを使うかどうかっていう問題はありますけど、普通 あんまり使わないと思いますけどね。でもカーテン閉めればなんとかなるのかな。まあここにねカメラがねありますので悪いことはできないですよ。今はみんなありますからねこういったカメラね、覚えておくといいと思います。はい、仙台駅東口を出発いたします。ファミリーマートが画面上に見えますけど、バスが出ているの見えますかね。セレガーラが出ていますけど、あそこが桜交通の車庫ですね。あそこからね東京行きの桜交通高速バス、東京行き新宿行きもねバスタ新宿、これと一緒のバスタ新宿に行く便も走っていますね。ああちょうどこの左のエアロエースがそうですね、バスタ新宿に行くやつですね。新宿仙台、この桜交通バスはそうですね同じところに行きますね。この JR バス東北とね、仙台から東京および新宿はたくさんのバス会社が走っていますからね、もういっぱい競合していますね。何乗って行ってもいいですね。それだけ需要があるっていうことですね。この間はね東北急行バスで行きましたからね。本日は電話の登録をご利用いただきましてありがとうございます。この
カーテンを閉めると個室の空間の出来上がりとなります。プライバシーが守られているような感じで悪くないですよ。これはいいと思います。はい、長町駅東口高速バス停となります。ここからもね、結構な乗車がありましたね。長町駅も便利ですよね。ここもね、ロータリーになっていてね、ここがちょうど路線バスと高速バス、まあバスの回転場みたくはなっていますね。で、おのおのの行き先がこういうね、バス停並んでいます。ここはね、宮城交通のエリアですね。高速バスはずっと先ですね。ここが高速バスのバス停となっております。結構ね、人やっぱりいますね。長町駅東口、長町から乗れるっていうのもね、結構いいですよね。長町はね、地下鉄もありますからね。はい、長町駅東口を発車いたします。次は高速道路に乗ります。仙台南インターから高速道路に上がっていきます。本日も JR バス
新宿行き高速バスにご乗車ありがとうございます。このバスは途中法令によります乗務員休憩のため停車いたしますが、お客様が下車できますパーキングエリアは羽生パーキングエリアのみとなっております。その他は下車できませんので、パーキングエリア到着案内、発車時間案内、人数確認は行いませんので、前に提示してあります時間までにはバスにお戻りになりますようご協力をお願いいたします。またバスに乗り遅れましても当社では責任は取りませんので、また承知なります。王子駅前、池袋駅東口、終点バスタ新宿の順に停車してまいります。王子駅前には明朝5時、池袋駅東口には5時10分、終点バスタ新宿には5時30分の到着予定となっておりますが、道路事情により遅れる場合がありますので、あらかじめご了承願います。安全運転で参りますが、やむを得ず急ブレーキをかける場合がありますので、安全のためシートベルト着用にご協力をお願いいたします。車内はトイレを含めまして禁煙となっております。携帯電話、スマートフォン、お持ちのお客様にお願いいたします。他のお客様のご迷惑となりますので、定員は気になりますか、マナーモードに設定をいたしまして、通話は終わりになります。なお業務員は緊急連絡のため使用する場合になりますので、あらかじめご了承願います。消灯は0時ちょうどの消灯とさせていただきます。明かりが必要な方は緑色灯をご利用ください。通路にはお荷物等置きませんよう、ご協力お願いいたします。窓側のカーテンをたままや読書灯をつけたままお休みになりますと、他のお客様のご迷惑となりますので、ご注意ください。このバスは新宿行き高速バスとなっております。本日もご乗車ありがとうございます。いやー、なんだかムーディーなライトだなーと思って起きたら、羽生パーキングエリアに着いていました。本当にこれムーディーですよね。こんなこともできるんですね。ちょっとね、寝落ちしてしまいました。ずっと動画ところどころずっと撮っておこうかななんて思っていたんですけど、やっぱり我慢できなかったですね。羽生パーキングですね。長町の次は羽生パーキングまで、お客の乗降扱いはなしで来ましたね。もちろん運転手さんは途中で休んでいますよ。そうしないとね、法規制に引っかかりますし、やっぱり疲れますからね。夜行ではそれが普通のことです。はい、羽生パーキングエリアを出て次は王子駅前となります。次は東京都ですね。しかしこの E13C450 馬力のエンジンはやっぱりパワフルですね。
力があるっていうのがね、乗っていても分かります。バンバン加速しますもんね。そんなに引っ張らなくてもテンポよくポンポンポンってギア上げていっても非常にトルクフルなエンジン特性なのでぐいぐいいきますね。この手だと確かトルクがね200ありますからね。馬力450、かなりのハイパワーエンジンですね。前回までの動画のホイチャンネルシリーズのあのセレカーラ、あれも450馬力だと思うんですよね。 E13C でエンジン音もほとんど一緒ですし、ただね型式だけではね区別がつかないんですよ。あの手はこちらはね450っていうのが分かるんですけど、あちらはね460になるんですよね。でも380っていう可能性もありますし、多分460だなっては思うんですけど、いかがなものでしょうかね。まもなくね首都高に乗りますね。はい、王子駅前でございます。ここからもね結構降りましたね。はい、池袋駅東口到着ですね。ここからもね半分くらいかな降りましたね。やっぱり池袋ですからね需要ありますよね。このビッグカメラ前がバス停になっていますね。運転手さんご苦労様ですね。本当に僕もやっていたから分かります。これは
はい、次はバスタ新宿ですね。池袋駅前、見事なものです。ここも何度か通りましたね、この明治通りね。これぞ池袋っていう感じですよね、ここはね。西武百貨店ね、こういう風にねバスは走っていくわけです。ザ・東京っていう感じもしますね、この辺はね。まあ早い時間なのにね、こうやって若者を歩っていますね。これで何時だっけかな、まあ5時とかですよね。オールナイトで遊んでたのかな。若いですよね。僕もそういう時期がありましたね。今はね無理ですね、具合悪くなります。やめた方がいいですね今はね。ドン・キホーテあったりね。いやー、ここね僕もバス張って走っている時がね懐かしいですよ。エンジンサウンドですね。やっぱり後ろを取っておいてよかったですね。ターボのジュイーンも若干聞こえますね。東京都内をバス車内からこうやって望むのもいいですね。運転しているとねこんなキョロキョロできないですからね、やっぱり乗ってねこうやって見るのはね非常にねいいものがありますね。楽ですしね。バスタ新宿終点到着でございます。こうやってね乗ってまあ楽しく乗っているとあっという間に時間というものは過ぎるものですね。僕はね楽しかったですね。バスタ新宿ね、ここは立派ですよ本当に。たくさんバスがいるのでね楽しめます。ありがとうございました。終点バスタ新宿到着いたします。はい、お疲れ様でしたっていう思ったら下越のバスが来ましたね、これ。はい、運転手さん、お疲れ様でした。安全運転で、本当にありがとうございました。またよろしくお願いいたします。本当に落ち着いたベテランっていうね感じの非常に安心できる
運転でしたよ。ありがとうございました。バスタには他にもバスが来ていまして、それは後ほどアップいたします。はい、ここはバスタ新宿の中庭というか高島屋タイムズスクエアより、まあ鉄道がね、下 JR 線がね見えるんですけども、 NTT ドコモビル、タイムズスクエア、ニューヨークのタイムズスクエアとはね全然違うんですけど、ここもね高島屋タイムズスクエアっていう名前ですね。何をもってタイムズスクエアなっていうのもいろいろあるんでしょうけどね。バスタ新宿の中庭という感じのところですね。鳩もねポッポポッポいますね。はい、こちらは新宿駅の甲州街道沿いですね。ルミネ向かい側がね JR 新宿、小田急新宿駅ですね。甲州街道、ここ橋なんですね。橋、甲州街道というと国道20号線ですね。はい、長らくのご視聴ありがとうございました。はい、長時間の動画視聴ありがとうございました。もしよかったらチャンネル登録と高評価ボタンよろしくお願いいたします。それでは失礼いたします。